さんこんにちは。俳優プロレスラーの谷桃です。今日はねちょっとアイスの話をしようかなと思うんですけど、アイスってねほらいろいろありますよね。皆さん何がお好きですか？私もね駅とかにあるとよく買っちゃうんですけど、皆さんどれがお好きですか？私はねこのシリーズだとクッキー&クリームが一番好きです。あとねバニラも食べちゃうかな。あとねどこだっけ、チョコミントも好きです。マカダミア美味しそうだよね。カラフルチョコも美味しそう。これね子供の時好きだったやつね、美味しそう。クッキー&クリームは、クッキー&クリーム一番好き。でもねサーティワンアイスだとキャラメルリボンが一番好き。1階とかさ、この辺とかよく食べてるし、うん、このね下の方はなんかさ夏の時期美味しそうだよね、この辺の、うん、これ美味しそう。抹茶ね、確かに抹茶このシリーズ買ったことないけど抹茶アイスはめっちゃ好き、美味しそうね。皆さんはどれが好きですか？教えてください。谷桃ですね、パーキングエリアに来ると絶対にソフトクリームを買ってしまいます。というわけでお外で食べたいと思います。美味しい。何買ったの？抹茶フロート。いや、それね、買うか迷ったの。美味しい。あの抹茶屋さんのやつでしょ。あ、そうそうそう。めっちゃ美味しそうと思って。美味しいです。美味しい。うん。ようさんとガッツはもう今買ってる、同じとこで。おう。これは？見て、これほら生クリームってここなんかモコモコなの、ほら形が。形かわいい。何が違うのか。なんか牛乳の味が濃くて美味しい。ミルクなんだ。そう、パーキング来るとさソフトクリーム買っちゃうよね。美味しいよね。美味しい。何なんだろうねパーキングマジックで。うん、美味しい。美味しいです。何で迷った？一緒、ミルク一緒。タッチャーも何アイス一緒。タッチャーもう閉まる。はい。あ、行かなきゃ。行かなきゃ。皆さんこんにちは、谷桃です。旅行に行くと必ずソフトクリームを買ってしまう谷桃です。レッツゴいただきます。うん、うん、美味しい。うまっ。食べるのが早いです。おいしいです。川越の焼き芋ソフトいただきます。
て、私湘南ゴールドか湘南ゴールドミックス。僕7番にしようかな、チョコレートといちご。あ、いちごチョコミックス。うん、いただきます。今日始まったばかりですからね、はい、今日一発目。いただきます。はい、いただいてください。格別。うん、うん、美味しい。シャーベットみたい。これ酸っぱいのと甘いの。私も酸っぱいのと甘いの。湘南ゴールド。ハーフ、ハーフ、ハーフ。あ、色式は惹かれるね。ソフトクリームプレミアム、アイスクリームもある。色式、あら、かわいいお店ですね。はい、ミルクジャヤのアイスクリームです。うん、うん、濃厚で塩気があってめっちゃ美味しいです。うん、はい、この間アイスクリーム食べたので今日は早速食べに行きました。あ、ありがとうございます。イエーイ、牧場のソフトクリームいただきます。あ、美味しい。牛乳、ガンジー牛乳。そう、美味しい。ソフトクリーム大好き。Ha!